皆さんこんにちは。そしてチベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラックフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして CTA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はグジャラート州のスリ橋崩落事故の犠牲に哀悼の意を示しました。ペンバズリン出席大臣はインド北東部のチベット人居住区への訪問を開始しました。ペンバズリン出席大臣と情報国際関係省のノルジントンマ大臣は第9回インドチベット友好協会全国大会に出席しました。チベット事務局ジュネーブのエリック人権団代表はブリュッセルでチェコ共和国の第104回建国記念日祝賀会に参加しました。チベット事務所台湾では東トルキスタン行政収容所と世界的な中国共産党の脅威に関する討論会などに参加しました。チベット事務局ワシントン DC は中国共産党第20次全国代表大会後の中国の動向に関するセミナーに参加しました。グジャラート州のモルビで起きたつる橋事業の崩落事故について深く悲しまれたダライラマ法王はブベンドラバイ・ラジディガン・パテール州首相に書簡を送り、亡くなられた人々の冥福を祈り、この極めて不幸な事故の犠牲者に哀悼の意を示されました。で、法王は今後このような悲惨な事故が起こらないようあらゆる努力がなされることを希望すると述べました。10月28日土曜日、アメリカ合衆国のナンシー・パロシ下院議長の夫であるポール・パロシ氏がカリフォルニアの自宅で襲撃されたことに対して法王はお見舞いの書簡を送られました。チベット亡命議会の憲法ソナムテンベル議長もまたナンシー・ペロシ議長に書簡を送り、悲しみを表すとともに夫のポール・ペロシ氏が一日も早く回復するよう心から祈っていると伝えました。中央チベット政権のペンバズリン出席大臣はインド北東部のアルナーチャルプラデシュ州とメガラヤ州のチベット人居住区へ2週間の公式訪問を開始しました。デーズ空港に到着した出席大臣は現地のインド人チベット人の指導者らから温く歓迎され、その後現地のインド人政府関係者と会談かつ交流しました。ラゴン・チャンチュプ駐輪総員チベット人居住区事務所、チベット人共同組合事務所、チベット人地域自由運動事務所、チベット医学歴法研究所支部、チベット人医療センター、保育園、そして老人ホームなども訪問してサンボダチベット学校の役員や生徒たちと交流しました。大臣は5つのチベット人居住区をそれぞれ訪問して住民と交流しました。翌日、文化祭が開催され、大臣は一般市民に向けて演説を行いました。ミオ・チェフェリンのチベット人居住区では総員事務所、そして医療センター、現地のチベット人住民の元を訪れ、チベット人たちに向けて演説を行いました。10月30日日曜日、ペンバズリン出席大臣と憲法ソナムテンベル議長はムスリを拠点とするチベットホームズファウンデーションの創立60周年記念式典に出席して挨拶しました。その後、ヌードゥブ・ドンジン元大臣とともに同学校の事務所、教室、そして図書館を視察し、第46回理事会にも出席しました。文部省のジグメ・ナムゲル長官、デラドゥンチベット人居住区担当官、そしてチベットホームズファウンデーションの役員らも出席しました。先週、ペンバズリン出席大臣と情報国際関係省のノルジンドマ大臣は
ビハール州のラージギル国際コンベンションセンターで開催された第9回インドチベット友好協会全国大会に出席しました。出席大臣は大会2日目の司会を務め、インドの独立活動家で社会主義者のジャヤプラカシュ・ナラヤ氏の時代からチベットのための全土インド国会フォーラムの設立に至るまでのインドとチベットの間の友好の歴史を紹介しました。また出席大臣は国際法に基づくチベットの法的地位と国際的にチベットを擁護し続けてきた協会の活動について代表らに説明しました。ノルジンロマ大臣はチベットの大義について議論するための会議を開催したインドチベット友好協会に謝意を示しました。この60年間、チベットの言語、文化、そして宗教の保護に貢献してきたことを含め、歴代のインド政府と国民からの温かいさまざまな支援に感謝を述べました。チベットを救い、インドを守るをテーマとするこの2日間の会議はサムドンルンブチェが開催しました。会議には全国から150人以上の会員が参加しました。11月4日金曜日、チベット事務局ジュネーブの陸人玄関代表は EU チェコ常駐のエルダ・ハルダ代表、駐ベルギーチェコ大使パウエル・クラック氏、NATO チェコ常駐のヤコブ・ラワンドスキー代表の招待を受け、ブラセルで行われたチェコ共和国の第104回建国記念祝賀会に参加しました。祝賀会はベルギー・ブルッセルの中心部にあるサークル・ロイヤル・ゴラワで開催されました。この会場は外交官、科学者、政治家、学者、そして企業幹部などの社交場として数十年にわたって利用されてきたサロンです。チベット事務局台湾のバワ・キャルサン行政代表とチベット政策研究所のダワ・ツリン所長は、ウイグルの人権活動家が主催する東トルキスタン強制収容所と世界的な中国共産党の脅威と題する討論会に参加しました。ギャルツェン代表はチベットとウイグルの状況について、ツィリン所長は中国によるチベット仏教の破壊活動について述べました。同じく台湾事務省の民漁流事務局長は10月25日火曜日から3日間、台北で開催された第11回世界民主化運動総会に出席しました。さらに台湾政府のデジタル発展部の部長であるオーダリー・タン氏と会談して、 CTA のデジタル化と電子政府化について語りました。このイベントには台湾の蔡英文総統、台湾立法院の游錫コン委員長、そしてフィリピンのノーベル平和賞受賞者であるマリア・レッサ氏も出席しました。チベット事務所ワシントン DC の中国連絡官であるツルディムギャズ氏は、民主中国人選中華全国浮上連合会など米国を拠点とする4つの中国民主化運動組織が共同で開催した中国共産党第11回次全国代表大会後の中国の動向と題するセミナーに参加しました。ツルディムギャズ連絡官は今年の中国共産党の党大会でチベットについての議論が除外されていたこと、また中国がチベット人の福祉を監督するチベット人の指導者らを育成できなかったことは、60年間にわたるチベットの不法占領が実質的な失敗であることを意味すると指摘しました。また中国のゼロコビット政策に反対する精力的なデモ参加者のほとんどが中国人であることについても指摘し、ダライ・ラマ法王 CTA そしてチベット人らが中国国民に対して期待を込めていることを伝えました。この大会にはウェイ・ジンシャン氏、チャン・グワンチャン氏、チャン・ポーコン氏、そしてワン・チン・ルなどの著名な中国人の活動家、研究者、そしてアナリストたちが参加しました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。